パチンコ詐欺教材購入者に聞いてみた。パチンコの日本シーンがすがしいかよしたとしことはなんかパチンコの楽しさの貸し方をお伝えするチャンネルです。はい、どうも今度春菜でございます。今日はですねパチンコ詐欺教材のね、購入者をね、連れてきました。はい、コウジです。コウジさん、ありがとうございます。はい、まあ、僕が以前パチンコの詐欺教材を買うなっていうね、動画をお届けしたんですけど、動画を撮った後にね、あのパチンコの詐欺教材を買ったことあるよっていう人がね、たまたま知り合いましたもので、しかもインタビュー答えてくれるってことでね、これはかなり貴重な情報を聞けるなと思って、でお話も面白くなりそうだなと思って、はい、来ていただきました。コウジさん、よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、ありがとうございます。まあ、今日はね、ちょっとね、はい、聞きづらいようなこともね、ズバズバ聞かせていただきたいなと思ってるんで、はい、よろしいですか？大丈夫です。はい、ありがとうございます。じゃあ早速なんですけど、パチンコ詐欺教材なんで買ったんですか？で当時は、はい、勝てると思ったんですよね、本気で。あ、なるほどね。すごい希望の光だ。あ、そうですね、はい、パチンコ詐欺教材だと知ってて買ったわけじゃないってことですね。はい、もちろんです。はい、なんか、はい、YouTuber さんか何かで、はい、そういう詐欺教材だと思ってるってわけじゃないですね、はい、そんな定常的な感じです。本気で価値です。本気でね、本気で価値を見出してと、はい、買ったんですね。はい、それ何、いつ頃ですか？何年ぐらいの？3年ぐらいですかね。大体、はい、3年ぐらい前に、まあ、当時は詐欺教材だとは思わずに、これを買えばもうパチンコでめちゃくちゃ勝てるんじゃないかなというふうに思ったわけですね。ああ、そうなんですね。かなり信じてますね。確信的な感じで、はい、その時はパチンコは自身はどうだったんですか？収支的には。収支的には普通にマイナスって感じ。普通にマイナスで、はい、はい、当然、まあ、もちろんプラスの月もありましたけど、それは鳴らしてったら普通に負けてるよ、ね、負けてると。はい、うん、でもまあパチンコは好きだから。好きですね。あ、それで勝てたら嬉しいなみたいな気持ちで買ったと。そうですね。はい、実際買ってみていかがでしたか？全く勝てなかった。全く勝てなかったですね。それがどういう、ちなみにものだったのかとか、うん、はい、あ、じゃあちょっと値段とか聞きたいですかね。あ、はい、詐欺教材の、うん、お値段はおいくらで？くらいですか？意外と安い。確かに。パチンコ詐欺教材ってね、結構50万円とか、ものによっては100万を超すようなね。はい、なるほど。3万円なのが逆にリアル。まあ買いやすかった、うん、意外と安いですね、うん、安いって言ってもね、詐欺教材ですから。いや、ダメですよね、それはね。3万円でも、はい、高いって言わなきゃいけないところでしたけど。1日立ち回れますよ。確かにね。それでね、はいはい、当時は詐欺教材だと思わなかったみたいですけど、うん、どういうことが書かれてるんですか？まあ、内容は大前提としては、はい、その台はお店によってコントロールされてるもの、はい、お店をコントロールされてる出玉というか、まあ、要は好きな時に当たりはお店がこう、はい、ポチってやれば上がるぜみたいな、はい、ボタンで押すとみたいな、まあ、あの、うん、ニュアンスですけど、うん、的な。だからそれをしようみたいな、 お店の癖みたいな。お店の癖を、まあ、それもそれをコントロールされてることはしょうがないことだから、はい、それにうまく乗っていこうみたいな、そんなイメージの大前提ですね。癖って何なんですか、店の癖って？なんか例えば、うん、台の、うん、は前日一個一個の当たりの回転数浅く当たってるんだったら次の日はハマる傾向があるとか、次の日もそういう風な傾向があるとかっていうことを知れっていう。前日が短く当たってたら次の日にも持ち越されて短く当たるとか、あ、それは一概に言えなくてっていうお店もあるし、ハマっていたら次の日はもう大ハマりする傾向があるお店もあるしみたいな、それを知ろう。あ、うまいの。何でも言える。たくさん当たってたら当たる傾向にもあるし、ハマってたらハマる傾向にもあるし、いくらでも言える傾向。あ、本当そうですね。そうだ。そうだ。そうだけど、当時としてはおお、なんてすごい情報を仕入れてしまったんだみたいな。そうですね。いや、なんかすごいプラス、はい、それって自分の努力が結構必要なものだから。あ、簡単には勝てないよって書いてあるんですか？そうです。あの、要はちゃんと分析して、はいはい、癖を知ってやるんだから、逆にリアルだったんですよ。あ、逆に、まあ、簡単にはできない、うん、でもちゃんと一生懸命足を運んで、うん、データとかをメモして、あの、お店の傾向を掴んで、努力は怠らないでくださいよっていう、はい、そういうことなんで、一生懸命書いてるからこそ、あ、
だからこそ信じてさ、はい、無駄な努力あんまり言わないですから詐欺教材買った方に心がちょっと今やってる方にしてるあでもやってる今はね今は大丈夫ですね、はい、失礼しました、はい、そうなんですね他に何ですかどういうこと書かれてるあとは、うん台の演出の動き、うん、演出の動きをで、その日これこの台はいいか悪いか判断する。例えば打ち始めて10回転20回転とかで、うん、具体的な台とかでタクト無双とかのロゴが落ちてくるとか、はい、いい感じ。あそれがいい感じなんですね。なんとなく当たり下がってる。当たり下がって台が当たりを求めてるみたいな感じですね。だからそこは狙いに行こう、はい、あでも静かになっちゃったらもうダメだよ。あ静かっていうのは、うん、もう何も起こらなくなる。うんあの演出が、何回転ぐらい何盛りなんか振ったら以上とかってことですか30回転とか40回転とかはもうそういうのに何にも、うん、なんなかったらもうその台は捨てみたいな、うん、やめみたいな、うん、そんな感じの、うん、あそうなんですね、うん、それをやったんですかやりましたね、コーチさんはデータを取り続けてそうですね、はい、であるデータ取り続けて、はい、ある程度狙い台っていうのを決めてあの前日に行って、うんはい、じゃあ次の週はデータ的に爆発してたからみたいな、はい、そうですそうです あとなんかさっき話しましたけどなんかハマり台を狙いみたいなことも書いてあったんですねあそれは、はい、いやハマり台は狙うなんですよあハマり台は狙うなんですね、うん、まあそれハマり台にメリットは何もないあそうなんですね逆にですね、はいはい、だから例えばミドルとかだと、うんうんうん、150回転までああなんですかライブミドルとかだと250回転のことは書いてありますでもまあ実際にそれをやってみてどうでしたか全く無駄な努力この執行が良くないのかもしれないけど、はい、あまだ分析が足りないのかなってああさらに努力を重ねようと思ったんですねそう、うん、これは自分が分析が甘いっていうことだからまあ今考えるとうまいなと思いますね自分、うん、やっぱ自分の責任というかまるっきり書いてあることを鵜呑みにしてやる系じゃないから、はいはいはい、分析はやっぱ自分問われてるそのせいにもしがたいというか、うんうんうん、っていうのはその当時やりましたねへえあとその教材の中では、他にどういうの紹介してるとかありますかちょっと見ていいですかああぜひ見てください今も見れるんですね一応見れますへあでも、うん、技術介入とかのことも書いてありますなんか解放パターンがこうだからとかっていうのも書いてあります、うんうんうん、あとは絶対に負けないような立ち回り方っていうので、はい、右打ちランプを探す右打ちランプ潜伏狙いあ潜伏加減のランプとかね、はいはい、これがほぼ 99% 勝てるああはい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 これはまあそうなんですそれはそうですねそうですよ、ねはい、とかっていうのもあります、ねはい、意外とそのまっとうなのと、うん入り混ざってるんですね。そうですねだからよく、うんうん、どっちか極端に行くんじゃないんですね。バランスよく。バランスよく引きがち。なんとなんか言いづらいですね。値段もそこまで価格もなくみたいな。逆にそれがリアルですけど。はい、釘の読み方とかも。あ、それも書いてあるんですね。はい。まあありえない話ですけど、その何回転目に狙ったらピッタシ当たるとかさ、はい、あのこうもうこれが演出が来たらもうすぐ当たるとか何連チャンするとかさ、分かるんだったらそこまで別に技術介入を要する必要もないし、確かに。釘どっちなんだっけ？釘を読む必要もないような気がしちゃうけど。確かに、はい、そうです。うん。あとはなんか今見たのは、はい、あの店員さんが、はい、あの後大当たり中に店員さんが後ろからとか来た時に、はい、なんか大当たりとかが急に止まっちゃう傾向とかってありますよねっていう。ああ、おお、書いてる。では、うんうんうん。ボタン一つで、ボタン一つで、大当たりをやめみたいな感じで、うん、止められるとかっていうことの感じになります。すごいですね。もうそれだったらね、あのお店が釘なんかさ、めちゃくちゃガバ気にしてさ、そつばさお客さん来るんですよ。あ、そうですね。うん、うん、でもう320分の1の台だったらね、500分の1とかに設定したりとかしたり、まあ。こいつ嫌だな、外れにしようみたいなしたりすればさ、いくらでも儲けられると思うんですけどね。そうそうそう開けた方がいいですよね。開けて、うん、しかも、ね、僕結構お店にさ、止め打ちを注意されたりとかすると、そのくらい何とも痛くもないですから、どうぞやってくださいっていう。あ、する必要ないですよね、注意を。うん、いろいろなんか入り混ざってるのかな、なんか不思議な教材でさ、今見るとだいぶ矛盾してる。まあ、途中でまあ全然当たんないな、思ってて結果出ないなと思ったんですけど、どういうタイミングで、あ、これは詐欺教材だなっていうのを気づいたんですか？
今度さんの動画とか見たりとか出会った時、そういうタイミングですかね。はいはい、割と言わされてないですか。大丈夫です。マジでそう思う。ああ、そうですね、はいはい、僕の動画とか、まあ、他にもなんか調べたりとかしたってことですかね。そうですね、やっぱり冷静にそういった立ち回り方がよく見えるのを読んだりして、はい、確率のもと立ち回って店の収支とかその打ち手の収支とか、はい、決まってるってなった時に、うん、このいわゆるこの教材の考え方をするのは、はい、アホな考え方だなってシンプルに思いましたね。成り立ってないというか、はいはいはいっていう気づきでした。あ、そうなんですね、はい、うん、はい、というわけで今日はですね、浩二さんにお話を伺いました。はい、まあね、以前のね、僕のあのパチンコ詐欺教材に騙されるなというね動画でもお伝えしましたけど、まあ、そう当たりを感知するとかね、うまい技術、うまい知識はないですからね。ああ、まあ、今だったらね、U タイムを狙うとか、この教材になぜかちゃんと正しい知識が入ったりとか、そこがちょっとびっくりしちゃいましたけど、まあ、右打ちランプね、まあ、少なくなってきてるガンツとかライダーとか、それはまあ本当だし、まあ、潜伏確認があったりもまだ少しはあるしみたいです。そういうのはあるんですけど、オクトー無双とか別に U タイムとかなんもない台で、台当たりやすい感知とかいうのはないので、まあ、違ってもそういう教材に、今日ちょっと僕悪ふざけで3万円安いとか言ってしまいましたけど、安くないですよ。ね。ちょっと悪ふざけすぎましたけど、ぜひ気をつけていただけたらなと思います。はい、今日はありがとうございました。ありがとうございます。はい、じゃあまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。